どうも、バンです。今日はね、Amazon 1000円グライダーを持ってきました。改良点はこちらですね。マウントにクッションを挟んでみました。これでね、振動が抑えられた映像になるんじゃないかなというふうに思います。それでは準備していきます。はい、どうも。重心もね、若干下がってる感じがしましたね。こんな感じで取り付けてますんで、飛行性能もね、なんかよくやったような気がします。気がするだけでね。とりあえずバッテリー2本でもいってみます。
りがとうございます。基本ね、大丈夫ですね。あとは映像がね、どれだけブレが抑えられているかどうかといったところが、心配じゃないな、楽しみです。ちょっと着陸失敗しましたけどね。本日以上です。ではでは。500.